今回は京子天候かと立命2017年の問題を説明します。弁前化を持つ方向属化合物 A がある。 A の 0.540g を弁前 20g に溶かした溶液の京子天は 4.25°C であったと。また A の 10.8mg を完全燃焼させると二酸化炭素 30.8mg と水 7.2mg が生じたと。1番、凝固点効果度をデルタ T ケルビン、モル凝固点効果を KF とすると、デルタ T は KF×R と表すことができると。R はこのラージ W、スモール W、ラージ M を使って表してくださいということです。まず行きましょうか。デルタ T っていうのは、KNF、KF の N が、M っていうのは質量分の、この質量分濃度を求めるんだけど、これは4倍 1000g に対して、まあ何モル溶けるかっていうことだな。で、今4倍が、これがダブルだ。W g の時は、溶質の質量は、スモールダブルだから、本物のダブルだ。で、これで X イコール出したら、これは、W、ラージダブルの線かけるスモールダブルな。これが、M です。これが R やな。次、2番、分子量を求めなさい。だけど、これはここデルタ T というのは、温度差は 5.53 から4.25 引いてるな。引いたものがデルタ T。で、KF ってのは、モル凝固点効果やから 5.1 引いてな。で、この M はこれやな。これが、まあ、M って言ったんやけど、これは、W と M。W っていうのは 20g な。弁で 20g で、で、この分子量 M を出します。で、線かけるスモール W っていうのは、今 0.54 な。0.54g。これ M 計算すると108。0.54g で M 計算すると108。だから分子量は108と。で、分子式はね、これ CO2、30.8g やから、CO2 は44で、30.8×44分の10か。で、これは、まあ、Amg としますよね。で、H2O は18やけど、H2O は 7.2mg かける18分の2やな。これ9分の1やから 0.8mg ですね。で、O の質量はね、この全体 10.8 から、A 引いて 0.8 引いてな。これが、まあ、Pg しますよね。これが O の質量です。C 対 H 対 O はね、これは A を12で割って、1分の 0.8 か。16分の B やな。これ計算すると、7かかったら1。7対8対1。だから、組成式は C7H8 O ってなるんですけど、今の場合は分子量が108なんで、これ同じになります。だから分子式と、組成式は同じなんです。ね、ということですね。はい、終わります。